1月23日木曜日です。気分爽快トランクスの今日も PON。 どうも皆さん、未来トランクスです。未来の父さんは人造人間に殺されてもういません。この通りになっています。ですが現在の父さんは生きています。ですが最近ここのところ姿を見せません。どっか修行に行ったままで帰っていません。そんな中、この朝ポンという TBC ラジオ番組で父さんの名前でメールが読まれました。ということで息子の僕トランクスが代わりに動画を作りました。最後まで、見てくれればありがたいです。とりあえず聞いてください。分ごろお送りします。こちらは VMAX さんから頂戴したメールお便りなんですが、岡崎市の方です。今朝ドッキリする体験をしました。国道1号線逆走車に遭遇しました。豊川から岡崎に帰るその途中だったんですけども、国道1号線、ね、何車線かある道ですわ、ライトをパッシングして教えたんですけども、逆にその逆走してる車からまたパッシングされる始末でした。私はまあ左に避けてかわしたんですが、その後どうなったんでしょうか、どうなったんでしょうかね、逆走ってのはまあ、なんでするのかなと思うんですけども、ちょっとふわっと運転したとやってしまうのかな。例えば高速道路なんかでこうね、合流する車線だと入っていって、で、右側へ合流していく、その時にその、まあ、本線の方に適当に車がだーっと走ってればすぐ気がつくんですけども、つい本線に入っていった時に片側2車線向こう側の方へ回って反対の方に行くんだ、左側通行を出しってなことがパッとなったわーって逆走してしまうんでしょうかね。 LTP 名古屋トヨペ。はい、今のはですね、まだ僕の父さんのメールは読まれていません。これは他のリスナーが、逆走したという内容の、メールです。そのメールに対して僕の、現在の父さんは、どこからか知りませんが、このアソポンに、メールを出したようです。はい、次は、父さんの名前が読まれます。19塚さんはつい最近です。先週の金曜日、片側2車線の道路の右側を自分から見て右側を逆走してくる車に出くわしました。はぁ、何が起こってるのか最初は信じられませんでした。安城のまさくんも先日私も遭遇しました。結構皆さんつい最近あったということで、2車線の道、私は走行車線左側を走行していましたので、そのまますれ違いましたが、運転している人見ましたが慌てた様子も何もなかったです。つまり逆走してる人ってのは逆走したことに気づかずに入ってくるわけですから、そうですね、当然この2車線の左側を走ってて何か問題ありますかということなんでしょうね。ベジータ31さん、ベジータサイヤさんはですね、私も逆走した車に出くわしました。県道57号線愛知県の東郷町で前から白い車が来ました。ね、まあまあすれ違ってね、運転してる方見ると結構年配の方でしたね、片側2車線で、でもむちゃくちゃ恐ろしい感じがしました。ゴーゴートラックさんね、トラックドライバーの方、
三重県の1号線で、3車線の道路だったんですけども、私も出くわしました。運転していたのはおばあちゃんでした。まあ、まあよくあることですけど、ちょっと年齢が上がるとね、ついちょっと、全体の状況判断ができなくなってしまってということになってくるんでしょうか。まあ、私も、まあ、いつも言ってますけども、ちゃんと運転してるつもりです。でも今日はやってるつもりでも、明日ちょっと、できなくなってしまうかもしれないなというのをいつも思ってますけども、やっぱり年配になってきて、一番、まあ、ある意味一番やらかしやすい運転ミスのうちの一つが、つい逆走してしまう。ここでこっちへ行くのにググッとハンドル切ってこっちへ行って、ね、片側2車線の道を、往復2車線の道だと勘違いして、で、まあまあ左側走ってるから当然でしょう。いや、それは片側2車線の右側の道路なんですけども、に気づかずに行ってしまうということ。はいはい、もう本当は私含めて年齢が上がってくると、こうね、やらかすかもしれないぞ、十分注意して、ね、道路に入っていかないといけないということでしょうね。はい、これ現在の僕のお父さんの意見が読まれました。いや、逆走というのは、まあ、高速道路でよく起こるっていうイメージがありますが、そんなことはありません。先ほどのように一般道路でも、起こりますね。それでですね、これは父さんの意見ですが、僕トランクスもですね、逆走に遭いました。場所はですね、すぐ近くのですね、僕ここの住んでいるところのですね、まあ、エーデンがあるんですけどね、そこの2車線で、今度は黒い車がですね、数十メートルなんか逆走したんですね。で、それでですね、まあ、僕はクラクションを鳴らしたんですけれども、まあ、やっぱり、これも、まあ、やっぱり年寄りでしたね。まあ、そのまま、ちょっと、まあ、途中で気がついたのかどうかわからないですけど、まあ、クラクションがよく鳴ってましたね。後方の車が。まあ、これね、いつ、逆走の車に遭うか、わからないですね。これは僕だけではなく他の皆さんにも可能性があるってことですからね。本当これはもう恐ろしいことです。こんなことでね、死んでしまったらね、とても悲しいことですね。はい、まあ、ラジオの話題はここまでです。京ポン。さて、今日アップした、動画の、月日は1月23日です、これで1、2、3と並んでいますね。いや、今日は本当に実に暖かい、朝でした。最低気温がですね、名古屋で 6.9 度ありました。いや、これはですね、4月の、上旬並みに当たるそうです。で、こんなに暖かいとですね、まあ、ちょっとこのいろいろね、観葉植物育ててますけどね、どうですか、ちょっと顔がちょっと顔を見せるとミラーに帰れなくなっちゃう。まずね、これ、はい、これはウツボカズラですね、ウツボカズラ。これ、なんか、どなたかだから知らないですけどね、越冬は難しいと言ってましたけどね、これ赤い、ちょっと卑猥な形してるんですね、これ。卑猥な形、これ、男性器のね、なんか、後ろの上すりに見てるって感じがしますね、これ、はい。いや、これまだ生きてますね。まだ生きてます。これ。成長してます。次にですね、ハエトリグさんなんです。ハエトリグさん。
まあこれね、これも枯れていません。で、次はですね、これ猛戦ボケです。これハイトリグさんにたまたまついてたのがこんな大きさまで成長しました。一時は2019年の夏の暑さで枯れる寸前でしたが、もうこんなにですね、もうすごく大きくなりました。で最後はですね、これ食虫植物ではありませんが、クリトリス、いや違う、クリトリアです。クリトリアはですね、これこれは枯れてしまうというものですかね。まあ冬は越せないというようなものですけど、驚くことにちょっと分かりますでしょうか。新芽がね出てるんですよ。新芽がまだ生きてるんです。これひょっとしたら冬を越えるかもしれません。これサンプル用で取っていったんですけどね、まだ生きています。はいはいはい。で今日は暖かかったですね。で今日は1月23日で最低気温が 6.9 度で、1月23日で69、123で69、123で69、すいません、これただ言いたかっただけです。はい、これをただ言いたかっただけです。申し訳ない、面目ない。はい、今日はここまで。